今日は6月の3日です。土曜日です。時間はまだお昼前でございます。はい。子供らが昨日の台風まだ完全に抜けてないみたいですけど、かなり台風の影響で昨日の夜はものすごい雨でしたが、今日は午後上がりそうです。スイカはこんな感じで出来上がってます。少しずつ伸びてきました。お花も植えてあります。ねじれ草がいっぱい咲いてます。今日はあれ何やってんですか。危ない。大丈夫。何やってんでしょう今日は朝から。何か考えて作っております。500円で買った電車がすごい頑張ってますね。こういうのもあんだ。自分でこんなで作れるから。お母ちゃんは何やってんの。何するんですか。なれる？あんたそれちっちゃい方がいいんじゃないの。頑張れ、頑張れ、あじゃ。危ない。その危ないよ。あ、そうだよ。それだったら今だったら入れるんじゃない？はーちゃん。お風呂場。ほら、はい、今なら入れるよ。ほら、蓋のところが。そっちじゃない、反対から入りな。いいんですか。あ、違うね。こうすれば。外から入ってた？そんからまた入れるでしょ。お、できた。入った。誰か拾ってくださいみたいな感じで。あーちゃんは段ボール遊び、言語は電車。よかったね。大きいの買って入れてきてくれた。あれで走らせないの？今さ、整備してるとこ。整備してるんだ。ほほ。今車直してる。ケンちゃんは将来そういう整備士さんになるのかい？まあ小さくなれるんじゃない？あ、これも出てきました。はい、得意のはい。釣りしてきて、はーちゃんほら。釣りが出てきた。これ釣り竿だよこれ。はい、釣ってきて、そこ行って釣ってきてください。今直してるから。はいよ。お、釣るんだよ。ね。かなりいい時間ついてね。はい。やらせじゃね、はーちゃん。はい、あ、できた。これ見て。はい、見て。やらせだよ。で、今は何やってんの。こうやって電池をさ、切り替えてるんだよ。あ、そっか。くるくるだね。何やってんの。それから電池も切り替えて。お車の整備してますって。車の制御してます。タイヤ止めてるの？そっちは電池残ってたんだ。電池残ってました。こっちはほら、ケンちゃん、元気な電池じゃないかい？ギーズに入れてもらった。でもこっちもやってんじゃない？うわー、危ないほら。海獣さん釣れるかな。釣られた。海獣がこっちやんないと海獣釣れないよ。
と拾ってきてくちださい。こっち来い、怪獣釣ってみな。あ、釣れる。怪獣釣れる。あ、釣れる。ありがとう釣り竿で釣れてる。じゃあさせる。釣れる。釣れる釣ってこい。あ、開けといて、ちょっと怖いんだ。怖いんだ、動けば。ほら、怖い。怪獣、あ、釣れた。怪獣釣ってくれ。うん。いいじゃん。で、今整備してる途中。お、釣った。あ釣ってみな。そタイヤれから貯めてるんだ。成敗してるの、怪獣さん。怪獣たち。お、おオルコルコしてんの。仲良ししてる。優しいね。来週の運動会は来週できるかな、土曜日。ああ、そうか、そうか。台風が去ったからまあ土曜日で。いいね、しばらくは大丈夫かもしれないけど、しんちゃんとはーちゃんのお家がちょっと緩いのが心配だね。なんとかどうにかこうにかね、体調持ってくれればいいんだけど。元気は元気だしね、食欲もまああるっちゃう。どこ行っちゃった？どこ行っちゃっペンなんかさ、トマトとか人参とか平気で生で食べるのよ。しかもさ、人参ってロピアでほらちっちゃいのがこういっぱい入ってるのあるじゃない。はいはい。あれ皮む